どうも、今日は3月の13日です。はい、明日はホワイトデーですね。そうですね。はい、今日はどうしたんですか？お母さんに買ってもらった稲妻のパックの紹介した。最近稲妻に凝ってますね。なんか、はい、ちょっと好きになりかけてるんですか？なっちゃってます。好きになっちゃってますか？じゃあ君は今デュエマが1番でしょ？2番。それからポケモンを超えたんですか？はい、もう超えました。ポケモンを超えた存在ですか？でもポケモンはじゃあ買わなくていいんですか？ダメです。それも欲しいの？やっぱりまあとにかく紹介していい？はい、レジェンドの飛高と必殺技のパーフェクトゾーンブレス。お、ゾーンブレスね。これは強いよ。大会タイガーストーム、カオスブレイク。あ、またこれ、この間カオスブレイクあったよね。あった。だけどこれオリジナルバージョン。これはなんか随分なんか金文字でかっこいいじゃん。あと怒りの鉄槌エンドのとか。ねえ、なんかさ、このパックってなんかすごく金文字綺麗なだからね、カードだね。うん、これ高かったんじゃないの？どうして高かったんですよ。本当？へえ、お父さんまだちょっと稲妻イレブンのパックはよく分かんないから何とも言えないんだけど、でもなんか来週出るらしいね。はい、なんていうのが出るの？なんだっけな。まあ第5弾っていうことが上がってくるんですね。3月の20日だっけ？そう、20日ね、に出るんだよね。じゃあ買ってみますか、それは。はい、はい、それではその日を楽しみに。はい、では我慢できない。さよなら。